今日は何やりましょうか。人類が生んだあの強力な機械、真っ向から勝負。機械に対決する。それは何でしょう。それはあれですか、ブロワーですね。そう、強い風出てなんか落ち葉とかをバーって掃除するようなところ。そう、この強力な風、はい、これを口の中で加えては逃がす。い。逃がす。鼻から逃がす。鼻から逃がす。